を滅ぶさため黒い世界で星は最悪永遠の世の響きを赤く染まる未来を切り裂いて銀河輪廻流転する天と地の狭間で君の祈る声願う夢望む痛いた。こっちの教室どうよ。俺んとこ知り合いいなくてさ。そんで君、試験の方は？いかんな、そんなんじゃ。俺を見ろ。いろんな意味で完全に終わってるぞ。千島さん、千島大地さん。あ、いた。千島さん、忘れ物ですよ。ああ、やっべー。はいはい、はーい、俺でーす。あなた、試験は午前だけでしょう。流しましたよ。受験票と携帯電話、席に忘れていったから。いやー、すんません。ありがとうございました。あぶねー、また担任にどやされるよ。ああ、そうだ、お前に見せたいもんがあるんだった。どうよ、見る？いやー、そう言うと思った。携帯貸してみ。赤外線ポチッと。お、来た。はい、じゃーん、すげーだろ。このニカエアってやつ、密かに流行ってるあの死に顔サイトらしいぜ。ああ、そう読むの？これ登録するとさ、自分の友達が死ぬ時の光景が見れるんだよ。ほら、先週事故って死んじゃった2個上の先輩、名前忘れたけどさ、あの人と一緒にこれやった友達がマジで事故って死んでる先輩の顔を見てたらしいぜ。まあ、死に顔っていうより、どっちかというと、死に様サイトって感じだけどな。まあ、やってみろって。名前入れるだけだし、簡単っぽいぜ。死に顔配信サイトニカイアへようこそ。私、案内役のティコティコ、あなたのティコリンです。当サイトではあなたが縁を持っちゃってる友達、つまり知り合うだけじゃなくて、この先深い関係になっちゃう可能性のある友達が、行っちゃう時
死んじゃう時の様子とか、そんなんを先にあなたに見せちゃうって感じ。あ、死んじまう時の感じとかはうちのサイトに動画でアップして、それから知らせるからね。動画がアップされたらアナウンスしますので、絶対に見に来てね。それではハブアナイスターン。な、すげえだろ、超怖くない？だろ、実は俺も昨日やったからさ、動画楽しみに待ってようぜ。さてと、でさ、お前も午後の選択科目ないしょ？ひょっとして暇？時間あるなら渋谷付き合ってよ、気になる店あるんだわ。よっしゃ、じゃあ行こうぜ。1日目、憂鬱の日曜日。いやいやいや、買っちゃったね、ずいぶん買っちゃった。何気に恐ろしき衝動買いの魔力。いやー、見た？俺の買った網代のシャツ。俺って車の免許取ったじゃん、春休みとかあれ着て遊びに行っちゃうだろうな。春休みか、大学受かんないとな。あ、だけど、あー、いや、ちょっと思うんだけど、もし受かったとしても大学に行ってどうすんのかね。卒業したらその先とか、就職してその次はただ金稼ぐだけ。なんかこうさ、わっと不安だよね。別にどうすることもできないけど。だろう？でもどうしようもないんだわ、俺ってただの高校生だし。ま、そんなこと考えても始まらねえか。よし、帰ろうぜ。ああ、そういえばさ、あれもう出たんだよね、今週発売のゲームでさ。あ、やっぱそうだわ、あれ C 組の新田さんだろ。新田いいよ、成績優秀、顔は可愛い、従順で清純で控えめな男の憧れ、絶滅危惧種。いいな、ああいうの憧れるよな。なあ、やっぱ可愛いよな。うん、あの、すみません。なんだよ、俺たち青少年は今甘い妄想族って。え、あ、ごめんなさい、うちの学校の制服着てたから。ニッタちゃん、これは奇遇だ。あ、面白い。あの、試験の帰りだよね。私遅れちゃって、まだみんな残ってるかなって。ああ、うんうん、全然大丈夫だよ。午後から選択科目だから、国公立の奴らはまだいるんじゃないかな。よかった、ありがとう。え、すごいね、なんでわかったの？そっか、問題文学校で言えばもらえるよね、焦っちゃった。ありがとう、ごめんね、声かけたりして。
じゃあ。バカバカバカ、あの、ニタちゃん、いや、その、ビビった。一斉に着信とか、俺たちって気が合うな。ああ、2階や。まさか死に顔動画？ん？何これ？気味悪い。な、これってお前じゃね？あ、キモ。よくできてんな。死に顔動画とか言ってもっと安っぽいかと思ってたわ。こっちには映ってたよ。あ、え、もしかして俺？マジっすか。いたずらにしちゃ手が込んでるな。わ、電車だ。ああ、なんだ？これで地震？やべえ、電車が！このままだと死んじゃうね。だけどさ、もしまだ生きたいって思うなら、あなたの悪魔召喚アプリが役に立つと思うけどな。ねえ、どうする？生きることを諦めちゃう？はいはい、あなたの強い生きる意志、私が確認したよ。それじゃ、頑張ってね。わー！ミミ！うわー！なんだこいつ！マジかよ！化け物が前にも後ろにも！どうしよう、このままじゃ。はあ？戦うってマジかよお前。
なんだ今の、なんなんだよ。無事みたい。新田さんは？大丈夫。でも今、はあ、ひどい。なんだよこれ。死に顔動画を見て、そんででかい地震があって、それからあの化け物が出て、あ、くそー、もう落ち着けないよ。お前だって見ただろ、あの死に顔動画。絶対おかしい、こんなのおかしいよ。何が起こってんだよ。動画で見た通りに、人があんなに死んでんだぞ。ごめん、怖い。とりあえずここでよ。おお、早く地上に上がんなきゃ。